1986年2月21日、この日伝説が生まれた。それから十数年もの間、人々に愛され続けているゼルダ。そこには輝ける歴史があった。ゼルダをプレイした全ての人が持っているもの、それはゼルダの記憶である。あのゴロンがゴロゴロ転がってて、あの爆弾で止めなきゃいけないとこがあって、で僕はもうそこは、マジ分かんなくて、普通3日ぐらい分かんなくて、何にもやることなくなって、近所の本屋にタッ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 って行って、こうシールドになってるあの本をこう開けてこう見て、マジかよってこう帰ってもやりました。そこだけ見た。買うのは尺なんでね、そういう時ね。水の中からピョッと出てきて石吐いて隠れちゃうとか。その行為そのものが失礼だと。だからその苦手とか苦手以前にね、であれ思いっきりムカつくわけですよね。やってる際人間がこういうことやられたらムカつくよねっていうキャラクター、よくも作ってあるなっていう感じがして、あれは超ムカつくっていう感じです。カカシですよね。カカシのところは僕も最初からもう全然分からなくて、自分で曲を作って覚えられるっていうのなんてありえないんですよ、他のゲームでは。だから逆に、だからゲーム頭が固まっちゃってたっていうところですね。確か最初の方の塔で、塔に登って上にこう出っ張ってる板から飛び降りて、でその真ん中かな、なんかに落ちていくっていう謎があったと思うんですけどね。どうしてもなんかクリアができなくて、こういろいろ落ちるときにいろいろコントローラー入れてみたりとかいろいろやったんですけど、それがクリアできなくて、でその直後にその宮本さんに会って、あれすごい難しいねっていう話をしたら、なんかやっぱりあそこに関してはなんかこうスタッフ内でもこう揉めたらしいんですよね。難しすぎるんじゃないかとかね。縦で跳ね返すやつあるじゃないですか。あれも順番が分かんなくて。意味が分かんねえからとりあえずやれと部下にクリアさせましたよ。ダンジョン、暗くてジムジムしててもう怖い。あのチュートリアルなのにものすごいジメジメした感じとかがしてて、すごい怖くて嫌になりましたね。体験した全ての人がさまざまな思いを抱くゼルダ。それではゼルダの輝かしい歴史を振り返ってみよう。まずは記念すべき第1作目、ゼルダの伝説。そもそもの始まりでもある今作は、ファミコンディスクシステム用ソフト第1弾として発売され、当時としては画期的なアクションと謎解きをミックスさせたアクション RPG というジャンルを確立させた作品でもある。広大なフィールドをプレイヤーが自由に歩き回るという自由度の高さと謎解きの難しさが当時のゲームファンを虜にした。Thank you.
日数分ずつ毎日ちょっとずつちょっとずつちょっとずつ遊んだんですね。そのちょっとずつ遊ぶのが僕の中での楽しみだったんですよ。僕はこの会社の帰り際にちょっとだけ遊んでハートを1個増やして帰る、あ今日も遊べたとか思って、しかもねもうその時点でね下手くそなんで百何十回死んでたんですよ。それを僕は知らなくてレベルが150になったよ死んだ数だっちゅうねみたいなくたばった数だよみたいな、あれ気がつかなくてこう結構喜んで150回、だからもうこれものすごい数遊んでたんですね。もう盾食われんのだけはもうとにかく嫌いでね、もう1で盾がもうとにかくで僕最初にずっとあいつを殺したら盾が出てくること気づかなくて、買いに行かなきゃいけないからお金もかかるし、もう夢にまで出たあのお化け。宮本さんって関西人だから、くだらないダジャレ好きで、盾食うっていうのは、盾食う虫も好き好きっていうところからライクライクに来てるというですね、すごいゲームもネタバラすと超くだらないですねそして翌年第2弾が登場。前作から数年後の世界という設定で登場した今作は、世界観こそ受け継いでいるものの、ゲームとしては大幅な変更が加えられた。まず画面、通常の移動シーンでは上から見下ろすタイプなのだが、街やダンジョンに入ると横からの視点になるよう変更された。さらにシステム面でも経験値の概念を取り入れたレベルアップ性を採用。経験値が一定の値に達するたび、攻撃力、魔法力、体力のどれかを自分で選択し、どんどんリンクを育てていくものだった。現在のゼルダシステムとはあまりにも違うため、シリーズ最難との声も高い。リンクの冒険から4年半、待望の第3弾が登場。ゼルダの伝説、神々のトライフォース。今作は初代ゼルダの雰囲気に戻り、トップビュー視点でゲームは進んでいく。リンクのアクションも泳ぐ、ダッシュなどが追加され、よりゲームとしてのアクション性が増している。さらにスーパーファミコンになったことで表現力が格段に進歩し、美しいグラフィック、織り込まれた謎解きは多くの人々を感動させた。剣で草を刈ってもすごいこうサクサク刈れて気持ちいいっていう。なんかすごいこうちょっとしたことをやるのに、すごい心地よく遊べるように工夫されてるなっていう、そういうなんか細かいところへの、配慮というんですかね、そういうのも非常にびっちりできてるなという印象ですね。あのフックショットで渡んなきゃいけないあの区切れてるとこがあるんですよね。こんなのマジ見つかんねえよっていう、超厳しかった記憶があります。もうそこ三日三晩やってた気がする。何これ、何全然やることね、もう何もない、終わった、詰んだなんてピュー言う、え、いけたって、ってまさかだって。93年にはゲームボーイ用ソフトとして新作が登場。
ゼルダの伝説、夢を見る島。ゲームボーイでもゼルダができる。携帯ゲーム機でのスケールダウンをみじんも感じることなく、ゲームボーイ版オリジナルタイトルとして登場。システムは神々のトライフォースを踏襲、またわらしべイベントやフクロウなど後のシリーズに登場する要素も盛り込まれている。98年にカラー対応版も発売され、こちらもカラーならではのイベントが追加されている。そして97年にはサテラビュー版が登場。それが BS 版ゼルダの伝説、イニシエの石版。基本的にはスーパーファミコン版ゼルダ。しかし主人公がリンクではなく、プレイヤー自身というシリーズを通して唯一の設定であった。この石版はこのハイラルの地にまだ隠されているように思えます。若者よ、聞こえるか？若者よ、苦しい戦いをしていないか？毎日1時間、1週間にわたって放送され、その決まった時間に流れる音声を頼りにゲームを進行させる。毎日ある一定の部分までゲームを進めなければクリアができなくなるという、難易度は高めのゲームであった。雨のうちは地上では爆弾は使えんぞ。わかったか、若者よ。助けて、誰か！今神殿の南の広場で。やめてください。誰か助けて。そして神々のトライフォースからちょうど7年。ゼルダの伝説、時のオカリナ。これこそが全世界で700万もの人々を感動させたソフト。空間が 3D になったことにより、ゲーム内に世界を感じることができ、あたかも自分がリンクになった感覚さえ覚える。実際に時間が流れるハイラルで、プレイヤーの数だけドラマが展開される。世界中で大絶賛を受けた、まさに伝説のソフト。子供と一緒にやってたんですよ。それで、全て行くところは行って、僕はもうゲームをプレイすることってある意味でプロですから、ずっとプレイしていってどこにも行けなくなったんですよね。で、蜘蛛の巣が張っていて、向こうに扉があったんですよ。でも蜘蛛の巣が張っていて、で切っても叩いても全然ダメだから、あ、これは絶対もうこれいけない、お約束があるんだと思っていたの。ところがその当時5歳だったうちの子供が、蜘蛛の巣だから火をつけて燃やせばいいっていうふうに言ったんですよね。で、なんだそれやと思いつつも、棒ですよね、棒に火をつけて、そのまま体当たりをしたら急にこう蜘蛛の巣が燃えてっていうことがあって、ゲームを始めてほんの数ヶ月の5歳の子供と、もう10年以上もうパソコンの頃からゲームやってる大人が全く同じ視点でものを考えて解くことができるっていうところに、このゼルダの深さを感じますよね。看板が笑わしましたよね。看板切れるのが宮本さんが自慢するんですよ。看板を、看板切れるんだとかで、知ってますよ、そんなことはみたいな。
で音がいいだろうなって、いや知ってるよみたいな、だから、ね、ここで切るととかでね切ってくれてカンカンと切るとこうね看板がね水の上に落ちるんですよ、パーンと向こう側に波紋がパーンって出て水の上にシューッ滑るんですよ、綺麗でしょって何作ったんだこのおっさんと。そして2000年シリーズ最新作登場、ゼルダの伝説ムジュラの鐘、前作のシステムを踏襲しつつも内容的には全く新しいゼルダ、注目すべきは3日間という限られた時間内でゲームが進行すること、従来のゼルダにはなかったシステムでプレイヤーに緊張感を与えている、またキーワードとなるお面も多数登場し、それによって謎解きもパワーアップしている。まず月が落ちてきたりっていう、なんかもう究極の絶望的な状況から始まるし、月がどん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 迫ってくるんですよね。3日目の夜とか最悪ですよ。仮面師の顔とか結構怖いじゃないですか。もう泣きそうなぐらい怖いですよね。あとリンクがこう仮面をかぶるときにすごい苦しそうな声。そういうこう何怪しいテイストがなかなかあってですね、なんか新世代ゼルダっていう感じがすごくします。ゼルダシリーズに欠かせないのが個性あるボスキャラたち、そのボスにもこのような歴史があった。まずはゴーマ、時のオカリナではファーストダンジョンのボスとして登場、倒し方は目をパチンコで攻撃してから剣で切りつけるというものだった。実はこのゴーマ、初代ゼルダの伝説にもボスとして登場していた。目を攻撃するという攻略法はこの時のものが後の時のオカリナに引き継がれた。次はドドンゴ、オカリナではセカンドダンジョンのボスとして登場、倒し方は口の中に爆弾を投げ入れショックを与えてから剣で切りつけるというものだった。そしてこのドドンゴも初代ゼルダにボスとして登場、今見ると可愛ささえ漂う初代ドドンゴ、こいつの攻略法である爆弾を使ってから切りつけるというのも時のオカリナに継承された。そしてゼルダのボスといえばガノン、
のオカリナでのガノン、この迫力、間違いなくゼルダ史上最大最強のボスであろう。そしてこれが神々のトライフォースでのガノン。時のオカリナに比べるとさすがに小さいが、その分素早く、プレイヤーは散々苦しめられた。そしてこれこそが初代ゼルダのガノン。こいつを倒すには剣の他に銀の矢というアイテムが必要だった。このように十数年にもわたり今なお愛され続けているゼルダ。ここまで人を引きつけるゼルダの魅力とは何なのだろうか。ゲームって1個ヒットソフトが出ると、マネルモンがいっぱい出るじゃないですか。でこれ振り返ってみるとゼルダって意外と売れてるのに真似されてないんですよね、うん、でもちろんありますよ、アクション RPG ってあるけども、そこってゼルダの独壇場じゃないですか。でどっちかっていうとテキストを見るタイプのドラクエ型のゲームっていうのは数すごくいっぱい出たけども、ゼルダ型っていうのはどうもみんな真似できないみたいで、多分ゼルダの魅力って、人に真似されないっていうところとかってあるんだろうななんて思ったりしますよね。真似のできないゼルダ、それはイコールゼルダにしかないゼルダらしさなのではないだろうか。なんかそこにもう一つ世界があるんですよ。この世界は草があって木が生えていて馬が走ってとかっていうのがしっかりできているんでしょうね。自由な世界、そこに何してもいいし、ただ棒立ててもいい、それだけでも楽しいですよ。ゼルダの世界の中にいることが楽しいんですよね。安心して、多分自分がエンディングまでできるだろうっていう、アクションゲームなんかやっぱり途中でどうしても難しくて、こうもう自分のスキルではそこがエンディングまでいけないとかっていう風になっちゃうと、なんかちょっと悔しいし、でもいけないしっていう、そういう風になるのが、ゼルダは、なんか自分でも絶対いけるなっていう、そういうなんか安心感ですね。頑張れば解けるじゃないですか。そこも結構絶妙なバランスだと思うんだけど、頑張んないで漫然とやったら絶対解けないけど、かなり頑張ればだんだん解けていく。だからどんな人でも元は取れるような作りになってるっていうところにすごいね、誠実さを感じます。ゲームで震えるような感じみたいのを最初の頃から持っていて、最初にディスクシステムの時から未だになんかそういう部分をキープしてるような気がするんですよね。やられたガーン、盾取られたゲーとか、そういうなんか、それもしかしてやってる人みんなが思うのかもしれないけど、俺に合ったバランスだと思ってしまうんですよね。これなんかもう俺ぐらいがちょうどギリギリ頑張ってやっとできてる、これちょっと下手な人だったら無理なんじゃないのみたいな。で、上手すぎるとこれだとちょっと簡単すぎるんじゃないかなと、そう思っちゃうんですよね。なんかそれもしかしたらみんな思ってんのかもしれないっていう気がしますね。別に後で思うと大した謎じゃないんだけど、解けた時に俺って天才だぜって思わせますよね、このゲームは。そこのところがポイントなんじゃないですかね。だから気持ちいいんだよね。こんななんで誰でも解けるわと思いながら解けていった時に、それだったらただ単に作業させられただけじゃないですか。じゃなくてちゃんと必ずちょっとずつ悩んで、それでアクションでもうまく、謎が解けてもアクションがちょっとうまくいかなくって、でこんな謎解いた俺も、こんなアクションこなした俺も天才だぜって思わせるところが多々あるじゃないですか。なんかきっとそのあるんでしょうね。よく聞いてると60フレームに1回、君は天才、君は天才ってこうモニターの方から声がしてるような気もする。ずるいことしてるんじゃないかと思わせるぐらい気持ちよくさせられますよね。このようなゼルダらしさとは、シリーズが歴史を重ねるたびに踏襲されている部分でもある。
そしてそこには宮本茂の存在があった。ちょうどスーパーマリオと同じ頃に作ってたんですけど、そのディスクシステムになって、自分がバックアップデータが残せると、パスワードじゃなくて、でパスワードで残っていって一番嬉しいものは何かっていう時に、自分の箱庭であるとか、それから自分そのもののデータっていうのは残っていくと。しかも自分が名前をつけて、でそれがどんどんディスクの中で育っていくっていうね、その感じに、一番こう楽しさを感じまして、それで始めたんですね。だからあの時代設定も別になかったし、キャラクター設定もなかったし、ひょっとしたらマリオでそのまま作ったかもわかんないしっていうのが始まりですね。遊び終わった後で、自分がこの世界をよく知ってる住人になったなとか、それからこう何年かして戻った時に、その懐かしい場所だなと思うとか、大人になってこう戻ると子供の頃に結構子供の頃にね、割とこう広い道だって思ってた場所に、何年かぶりに田舎に帰って入ってみると車の通れないような道だったりするでしょ。だからそういう自分がこう強くなっていく、育っていくっていうのを実感するっていうのは、反面自分にはこんな時代があったっていうのを振り返ることですよね。だからそういうものは必ずそのゲームの中の要素として入れようというふうに考えるから、どうしても場所は狭くして、で必ずゲームの流れの中ではちっちゃい頃にいた場所に戻るような構造を取るんですよね。だからシリーズの中ではそのオカリナが一番最初のゼルダに近いと思うんですよ、設計としてはね。結構オカリナが一番深いかもわかんないですね、オカリナを吹くっていう、一番その魔法とかじゃなくて、一番そのゼルダらしい音楽っていうテーマをうまくゲームに取り込めたし、今までもその笛とかオカリナとか音楽っていうのはずっとこう狙おうとはしてきたけども、完全には使いこなせなかったですよね。でそれを完全にこう演奏するっていう形で持ってこれたし、でヨッシーに乗って走るとか、ああいうそのマリオからずっと持ってたその自分以外にこう温度のあるもので、それで自分が走ってるようで自分が走ってないっていう手応えっていうのをこう馬の出会いで作れたしみたいな、そういう意味ではすごくオカリナが楽しかったしね、ゼルダらしくなったと思う。ちょっとストーリーがこう濃い分ゼルダらしくないなと思うんですけど、もっとたわいもなく子供が大人になっていくだけで面白かったと思うんですけど、まあそういう点を除けば結構満足度は高いですけどね。謎解きという言い方をするんですけどね、やっぱり問題を解く快感というのはみんなありますからね。本当は子どもの頃からその問題を解く快感をたくさん経験すると、本当は勉強って好きになったり、研究っていうのは面白くなったりするもんなんでしょうけど、なかなかその快感をうまく学校で得させてくれなかったり、いい機会に恵まれなかったりして嫌いになってくると、実はみんな好きなんですよね。例えば木の棒があった時に、例えば木の棒はただ最初物を叩く道具としてもらった時に、どうしてもその物を叩く以外のものに使いたいし、そういうこれが物を叩く以外に使えるよって言われることで、今度次からプレイヤーは何かをもらった時にいろんな使い方ができるって考えるようになりますよね。その考えるようになることが僕は結構面白いと思ってるのね、ゲームっていうのはね。だからオカリナなんかは僕まだまだ不十分でね、最初はこう意気込んでやるんですけど、だんだんネタが足りなくなってきてねだからまあ10年後ぐらいにはもっとそれの完成形のようなものがねできればと思ってると、ゼルダってこう永遠にね作り続けられると思うしね、真似しないでくださいね誰もねたわいもないそのできて当たり前のことがちゃんとフォローされてるのが嬉しかったりするんですよねいや僕あこに立ってたら当たり前やと思うと思うんですよ。だから、神々のトラストの時もだいぶ作ってから、この草が綺麗なおかしいよなと思って、
それで草を切れる処理を入れたんですけど、そしたら今度オカリナではその草が切れる処理をみんなでこう入れてくれてたんですけど、この草切れて当たり前やけど、やっぱりもっと切れて面白いものが切れなあかんよなと思って看板を切るようにしたんですけど、メインプログラマーの一番うまいプログラマーが組んでるんですよね。ボスとかを作ってるやつがちょっと今空いたから作ってあげましょうかとか言って作ってるんですけどね。実はその横井さんという僕の大師匠がすごくかっこいいところがあって、それは1週間とかその試作のゲームずっと見てるんですよね。その人ね、ただこうじっとゲームを見てて一言真理をつくっていうのがすごくかっこいいなと思ってて、で僕もいずれ年を取ったらそれをやろうって思ってて一言うん、それでね、でいつもチャンスを狙ってるんですけども一番今回のそのムジュラーで大きな判断やったのは、最終のボスが誰かみたいな、そういうやつが、だから最初スタルキッドじゃなかったんですよ、その続編のシナリオっていうのが上がった時にね。であれをやっぱりその前回の中で一番そのそういうボスとして活躍して一番悪いやつにした時に、似合うやつじゃなくて面白いやつっていう、うん、一番悪いやつとしてやった時に面白いやつで探して、でスタルキッドがケタケタ笑ってるっていうのを事件の始まりにしようっていうのを投げかけたんですけどね。でちょっと現場ひっくり返りましてね、それでねもう全然違うオープニングデモが半分できてたのに突然それを僕が、うん、あるスタッフに言うて投げかけたんで聞いてないよっていうので大騒ぎになって、それからシナリオのまとめに入ったんですよね、うん、普通そこから始まります、ね、うん、なんかだから結構僕やったのはそれぐらいでそれを、うん、だからあとはもう知らないってそれで何とかしてよ、うん、それで何とかしてよって、チャブ台僕いつも後半にこうひっくり返すんですけど今回は前半にひっくり返したって言われてる。僕はこれからは家族の時代だと思ってて、でやっぱりゲームに親しんだ層がもう子供を持つ世代になって、ゲームを買うということに対しては抵抗ないんですよ。けど家族でゲームを楽しみたいと思ってもなかなか家族で遊ぶゲームがないって、だからそこでその家族で遊べるゲームをもっと作りたいと思ってて、だから一気にその16歳のこうファッションに敏感な人たちを狙うとかじゃなくて、もうちょっと日本の一般家庭に向けてゲームを作るっていうことをねやっていきたいし、ゼルダってやっぱりそういう商品の方がその11、8歳の濃い子たちが遊んでる最近の流行りもんじゃなくて、もうちょっとその家庭で楽しめる何娯楽超大作みたいなね、そういうイメージになったらいいなと思うんですけどね。そうですね、もっと1年ぐらいで作れるものがいいなって思ってるんですけどねゼルダの伝説が人々を引きつける理由、それはゼルダらしさにあった。そしてそのゼルダらしさとは宮本茂の手によって生み出されていた。宮本茂が触れれば触れるほどゼルダの伝説は面白くなる。そしてこれからもゼルダは世界中の人々に愛されていくのだろう。